はい、11月20日朝5時ジャストの相場解説になります。デイリーの方を上げてみますね。デイリーこれですね。デイリーを上げてみますと、大きな流れとしてはこういう風に進んできて、底を打ったところがここで、ここから上昇のトレンドに向かっているかなというところでお話していたと思います。上昇の中でもちょっとね、こういう風に収束しながらの先すぼみの三角錐みたいな形なのかなというところでございますね。で、次は4時間の方を見ていきましょう。だから、日足では右肩上がりなんですよね。で、買いで入ろうかなと思った時に、計画を立てているとこういうね、デメリットがあるよっていうのは、計画を立てていて、私はね、買いで取ろうと思ってたわけなんですけども、なかなか買いの流れにならずに、そればかりか、売りの勢いがこういうふうにね、強くなってきたわけなんですよ。で、今回、買いを確認して、もう一回買いで入ろうかと思ったら、やっぱり下がっちゃってるわけなんですよね。そう考えていくと、ちょっとチャンスを逃したような気がするんですけども、これが何を意味しているかっていうと、計画しすぎると、その通りにならなかった時の対応がしにくくなるってことなんですよね。ともすれば、いや、最終的には自分の思った通りになるはずだっていうふうな自己肯定感がですね、今回の私の例みたいに、チャンスを目くらましちゃうんですよ。やっぱ今回は売りで取っていかなくてはならないところなのに、買いで取るっていう前提だったもんですから、なんていうかね、逆張り狙いみたいになって、なっちゃったのかなと思いますよね。結果、エントリーがすごくやりにくくなったということになります。で、1時間の方を見ていって、これからの方針を立てるんですけども、一旦はですね、買いで取るために月曜日様子を見ますよ、みたいな形だったんですけども、月曜日様子を見ていったら、火曜日の方でですね、なかなか、こういう風な形だったんですよね。これが火曜日です。昨日の時点ではここだったんですよ。この辺だったんで、買いで取ることができませんでした。さあ、それでですね、今後、というか今日のことなんですけども、今日は3つ目の山。3つ目の山ってのはどこの山かっていうと、1つ目の山がこれです。この1つ目。大きな山がありましたね。で、これの半分ぐらいの山がここ。で、おそらくですけども、3つ目の山がここに来るんではないかなと思いますので、3つ目の山を取ることと、3つ目の売りを取ること。この2つにちょっとね、注力していきたいと思います。1個目の売りがここ、2個目の売りがここ、3つ目が近日中、本日中か明日に迫るってことなんで、ここで1個取って、ここで1個取ってしようかと思います。もちろんこれね、こんなに絵に描いたような綺麗な三角錐が3つみたいなね、三角錐が3つってのはここと、ここと、ここですよ。これができるっていうのはちょっと考えすぎなんで、そうならない前提はありますけどもね。まあ、おぼろげながらこういうふうな動きになるんじゃないかなと、見つつ、こういうふうな、あら、丸が出しちゃった。見つつ、ちょっと待ってくださいね。だから私が考えているのは今後、このような3つ目の山ができるんじゃないかなってことなんですよ。ですから、こういうふうにね、動いていくってことなんですけどね。で、最終的にこっちに抜けていくって形でございます。これが、今後、水木金で起きることだと私は考えていますけども、皆さんいかがでしょうか。で、本日は以上です。